経営学部1年島山敦です。盛り上がってください。観光1年高城優太です。お願いします。国際観光愛花です。しゃ国際観光3年このかです。ドラムの方、助っ人で来てくれたんで、もっと大きな拍手お願いします。じゃあ、いろいろ